ビビ君、今日はスタメン予想に特別ゲストに来ていただきました。じゃあ読んでいただいてもよろしいでしょうか。那須さん、長崎へようこそ。今日はスタメン予想出演いただきありがとうございます。こちらこそありがとうございます。よろしくお願いします。那須大輔です。ということで、今日は元サッカー選手で現 YouTuber の那須大輔さんに来ていただきました。よろしくお願いします。ビビ君、なんで今日那須さんが来ていただいたか知ってますか？そう、春菜社長に密着取材を那須さんにしていただいていることということでやってきていただきましたが、山形戦のスタメン予想に那須さんに出演いただけるということで、はい、心よくご出演いただきありがとうございます。ありがとうございます。那須さんについてビビ君がちょっと調べてきました、はいはい。1981年10月10日生まれ、はい、で僕ビビ君は5月5日生まれなので、那須さんは僕の2倍ですね。はい、はい。で2002年から2019年までプロサッカー選手としてご活躍されました。はい。で現在は YouTuber として活動されており、チャンネル登録者数は26万人。はい、すごいです。ということで、はい、ちょっと那須さんぐらいの登録者数を目指してビビ君も毎日投稿を頑張っていければと思ってますので、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。山形戦の話に行って大丈夫ですか？ OK ですね。はい、では山形の注目選手を教えてください。山形の注目選手はヴィニシウス・アラウジョ選手、現在12ゴールということで。まさに山形と現役時代対戦されたことはあります。 J1 に昇格してた時ですかね。なかなかこう簡単には勝たせてくれないという、これまあ、J1 でもちょっとこうその当時は下位の方だったんですけど、順位関係なく常に粘り強い戦い方をしてくるので、本当に自分たち、まあ、その当時のクラブでいいサッカーをしないと勝ち星を拾えないっていう印象ですね、はい。続いて長崎の注目選手をビー君教えてください。長崎の注目選手を教えてくださいということなんですが、はい、長崎は一人しかいないです、僕はもう、秋野選手、はい、もう、まあ、キャプテンもやられてると思うんですけど、秋野選手は2010年 の, その柏レイソルで僕が所属してた時に、ユースでトップのチームに練習に来てたんですけど、その当時から、まあ、もちろんパスセンスあったりとか展開力あったりとか、まあ、ボランチとしてこう心臓として活躍されてたんですけど、まあ、今はもう実績もしっかり作って、まあ、キャプテンという形でやってると思うんで、まあ、彼がどんだけこうプレー面で特にどんだけこう見せられるかっていうか、ゲームをコントロールしながら危険なパスを何本出せるかっていうところ、あとはまあゴールに絡めるプレーができるかっていうところは、まあ、彼はできる選手なので、まあ、大注目です。ちょっと山形戦とは離れるんですが、ビビ君が那須さんにいくつか質問があるとのことなので、はい、じゃあ読んでいただいてもよろしいでしょうか。はい、長崎の印象はいかがですか。はい、ですね、当時天皇杯とかでの試合で長崎の開催地だったんで、そこで来た時とかもあるんですけど、あと高校時代は国見高校とか練習試合に来たりとか、そういうのだったんですけど、だいぶ前ですね。チャンポンとか、もうまず食べましたけど、ついてすぐに。ご飯、そう、ゆうくん、ご飯美味しいですよね。海の幸とか、最高に美味しかったですよ。ゆうくんも好きなの、たくさんありますもんね、美味しいものがね。続いて、はい、ビファーレン長崎の印象けど、今のまあ現在のメンバー構成とかも見ても、いや本当こう J1 でも戦ってもこう遜色なくというか戦えるチームだと思ってますし、まあ、なぜ監督がテングラモリ監督ということなので、しっかりもその試合巧者の運び方のそれを選手にしっかり伝えられる監督なので、だからそういう意味ではまあ、でもそれでも勝ちきれない試合があるっていうのは J1
J2 の難しさなんだろうなって感じますけど、まあでもあの本当攻守にバランス取れてるというか、はい、特にまあ攻撃にはあの能力ある選手たちがいて点も取れるっていうところが、やっぱそこはあの J2 の中でも強みの部分かなって思ってます。はい、ビファーレン長崎で仲良しの選手の方はいらっしゃいますか？結構、まあ、仲良しっていうか一緒に、ユースカテゴリーの日本代表とかで、まあ、一緒に会った徳永選手だったりとか、あと角田選手、あと玉田さんは試合で何度か対戦とかで、まあ、面識はもちろんあるんですけど、あと徳重選手とかですね、結構上の年配のベテランと言われる選手たちは仲良かったりというか、いろいろ喋ったり一緒に戦った選手もいますし、はい、いますね。はい、僕はキーパーを目指しているんですが、サッカー選手になるために大切なことって何がありますか？なるほど、うん、体大きいですしねキーパー向きっちゃ向きですねキーパー好きなんだね、ゆうゆうくん。まあキーパーだったらまずまあスキル面っていうところだったり、キャッチングとかセービングとかあるんですけど、その、まあ、練習の仕方っていろいろあると思うんですけど、でもそこの、その技術の部分、技術のスキルを上げるのももちろんなんですけど、一つ一つ の、 その、まあ、ジャンプ一つにしても、やっぱそのトレーニングっていうのをフィジカル的な部分とか、そこもプラスアルファで兼ね備えないと、そのキャッチングだけやってればいいっていうわけじゃないので、まあ、そこはもう大前提にキーパーとして、まあ、練習、その自分の武器を作る、リリ君の武器、セーブね、あ、コーチングね、あー、それ大事、それ大事。声出せます特にキーパーキックとか今、現代サッカーだったら、セービングもそうだし、そこで自分の色を作る、特徴を作るっていうのが、まず一番大事なんですけど、まあ、あとは大切なことは、まあ、ここはもう全選手、プレイヤー全選手なんですけど、そのメンタリティというか、戦うための、勝つ目標のためのメンタリティというのを、特にキーパーなんか我慢するポジションなんで、その我慢、チームが押し込んだりしたときは、やっぱり後ろに、キーパーが安心感を持たせる、チームに安心感を持たせる、結構キーパーの存在って大きいんですよ。そうだから、コーチングもそうだし、セービングもそうだし、そのプレー面でもそうだし、声の部分でもやっぱ後ろでドカッとこう壁になってチームに安心感を与えるためのメンタル向上っていうのは大切ですね。はい、それはまあやっぱいろんなやり方あるので、実体験もそうですし、自分なりになんかこう学んでいってほしいと思います。ああ、頑張ってください、お前もなと頑張ります。あ、一緒に頑張りましょうってことですね。それも違う。那須さんみたいになれるように頑張ります。あ、そういうこと、すごい、まあ、ありがとうございます。那須さん、今日はありがとうございました。最後の最後まで応援頑張ります。残り4試合ということ、まあ、本当に僕プレイヤーで何度も優勝だったり、まあ、降格は1回あったんですけど、なんかそのギリギリの戦いっていう、残り何節で、3節、4節で勝ち点差5差とかひっくり返されたりとか、たくさんですよ。で、ここ今すごく大事なのは、勝ち点差考えない方がいいんですよ。だって4試合あるんですから、目の前の結局やられることでした。残り試合がなくなってくるほど勝ち点に取られるんですよ、みんな。でも現実は目の前の試合をどれだけみんなが勝つことを集中して、そういうサポーターもみんなそうです、選手もチームも、そうやって一つ一つ乗り越えていく、それだからそれができるチームが結果上がるんですよ。だからこの追いかけるチームはそういうのを、なんていうんですか、もう勝たないといけないので、勝つために一生やるんですけど、追いかけられるチームってどうしても勝ち点だったりそういうの気にしちゃうから、そういう逆転劇が起こりちゃうんですよ。だから本当にまあチーム一丸となって一試合一試合頑張って、そう、一試合一試合、もう目の前でできることを最大限にやるしかないんですよ、もう。それに尽きますね。はい、応援します。残り4試合、ビビ君も応援頑張りましょう。 OK ですか？では、スタメン予想ありがとうございました。ありがとうございました。